明日試験なのにやばい。 LINE もスルーだしどうしよう。そんなあなたに質問解決 DB。 今回はデータ通信の種類 TCP と UDP について解説します。それぞれの通信の特徴としては、 TCP はデータの信頼度が高い代わりにデータの送信速度が遅い、 UDP はデータの信頼度が低い代わりにデータの送信速度が速いという違いがあります。それぞれの通信が実際にどのような方法でデータ通信されるか見ていきましょう。まず TCP の通信方法から説明していきます。 TCP 通信の特徴としては、双方向で通信するという方法をとります。まずはコネクションを双方向で確立します。データを送信しながら、データが合っているかを確認しながら通信します。データが正しく送られていない場合は再度データを送信します。このようにデータを送るとき双方向で通信し合うのが TCP の特徴です。それに対して UDP は片側のみの送信になります。データが正しく送られているかの確認をせずに送信をし続けます。なのでデータが一部損失するケースもあり得ます。ここまで聞くと TCP の方が良いと思うかもしれませんが、そういうわけではありません。TCP は通信を何往復もするので、通信量が膨大になります。それに対して、UDP は最小限のデータ通信しかしないため、通信量を抑えられます。UDP は速度重視なので、リアルタイムで通信をする必要がある用途に使います。音声通話などで使われます。通話は多少一部の音が欠けてもリアルタイムであることが重視されます。それに対して、TCP はデータを確実に相手に送れることが求められる用途で使用されます。メールやファイル共有などに使われます。Just